どうぞ入ってきてください。おお、そう。あ、椅子座って。うん。よろしく。じゃあちょっと右の方から自己紹介 PR まずは。自己紹介。そういう目立ち程度がそういうんじゃ来たんじゃねえよ。俺戦いてえのは井上尚弥一歩。もうなんかその辺のなんとかダウン？なんか知らねえけど、そういうな。なんか目立ちてえ YouTuber として成り上がりてえそういう気持ちじゃねえんだよ俺はよ。わかるか、俺井上尚弥しか見えてねえんだよ。あ、ボクシングは経験あるってことですか。えボクシング経験、ボクシング経験ねえから これ踏み台にすんだよこの野郎。井上尚弥と何で戦い、井上尚弥とやんだよ。これで俺が名声を上げて金も得て女も得て、それ井上尚弥しかいねえんだよ俺。あ、何ルールとかは、え何ルールで戦い、何でもいいんだよ井上尚弥とやんだよ。ちょっとごめんなさい、まだ始まってないで、落ち着いて。あ、そ、俺喧嘩してるとかじゃねえんだよそれ。いやヤンキーとかいるけど、俺喧嘩自慢とかそういうんじゃねえんだよ。あ、ちょっと座って、あとで。俺、井上尚弥しか眼中にないの。あ、分かったから。それ、もうここで勝ったら。おちょくってくんなよ、お前。いや、おちょくってません。まあ、ちょっと、ね、座って次やるんで、はい。俺に指図すんなよ。井上尚弥でやるんだよ。おとなしくして。じゃあ次の方。僕は横浜から来た、もちろん横浜で暴走族やってた人間なんだけど、まあ俺はこういうやつとやりたいかな。え？もううるせえペチャクチャ言うやつは口だけだから、こういうやつやりたいなって思って。やるのはいいけど、やるのはいいよ。やるのはいいけど、知らないよ。いや、こっちも知らないよって感じで、ワンパンで沈めちゃおうかなと思って。なんか格闘技経験とかなんかあるんですか？喧嘩が強かったとか。いや、喧嘩も別に卑怯な手しか使ってないんで。おお。まあでもこういうやつはなんかもう気合喋ってる時に。まあヤンキーとかよく言うのが昔は刺してたとか。5年前だったあるけど。何年前何人倒したとかあるけど。もうそういうレベルじゃねえから。じゃあおめえら今それできんのか。できねえんだろ。え、そういうそういう路上でやってるからこんな野郎分かるか。ああ、俺見てこれ先生堂々とこいつんだよ。それ武勇伝とかいらねえんだよ。あ、分かりました。まあ俺も、俺もそこそこやってきたよ。負けたことはねえよ一回も。あ、じゃあ分かりました。まあまあここじゃあ試合決定で。おはようございます。じゃあお願いします。いや、やるよ。うん、まあ知らないよ。救急車用意しとけよ。お前のこと見たことあるぞ。俺は見たことない。お前、横浜の吉野の手下だろ。知らねえよ、そんなやつ。おい、俺はお前を見たことある。そして吉野は俺にやられた。俺に絶対復讐だ。誰だよ、吉野は。お前、吉野知らないのはモグリだ。いや、俺は知らねえよ、モグリだ。お前、なかなかやるな。えい、80%。俺の力はまだこんなもんじゃない。お前も出来ましねえからよ。反則反則反則。お前それは5年前の。反則。お前そんなもんだからよ。横浜こういう感じだから。あいつはビビった。刃物は俺の三部作だ。よろしく。